YouTube にアップされるから、後ですごい恥ずかしくなるよ。気をつけてね。さあ、帰ってきたらやっぱりキングがトップ。そして横尾選手、難波店長、片山店長、TGL 選手、旧作選手、宇和選手ですね。TGL 選手が引っかかってしまっている。ギアトラブル。なんとか復活。これで TGL 選手が最後尾まで落ちました。大丈夫。片山店長と同一ラップ。さあ、残りが1分を切りました。さあ、現在突破キング、そして横尾選手、旧作選手第3位です。難波店長、宇和選手、片山店長、TGL 選手と続いております。残りがまもなく30秒。さあ、旧作選手上がってきましたよ。目の前 TGL 選手がかかってます。横尾選手が止まってしまった。さあ、ここで旧作選手2位に浮上です。現在第2位ですよ。さあ、タイムアップ。このまま旧作選手の方でかけもう一回手もですね。さあ、TGL 選手がなんとかゴールして終了です。また最後バーンとかけて。はい、終